MC の加瀬真奈です。大好評のまま進行した D4 フェスもついに最終日、残すは表彰式とエキシビションステージのみとなりました。まずはランキング戦の表彰式を行います。結果発表はすでに済んでおりますが、栄冠を手にしたのはピーキーピーキー、ステージへカモン。ありがとうございます。どっこの春姿、カメラがあれば撮ってるのにな。やっぱり優勝は嬉しいわね。で、しのぶはなんでそんなにクールなのかしら。勝って当然っしょ。っていうか、まだまだ通過点だし。まあ、しのぶの言う通り、最高の音楽と1位は必ずしもイコールじゃないしね。でもさ、1位は素直に喜んでもいいんじゃない。せっかくのお祭りだし。高評価を得たピーキーピーキーでしたが、運営委員会より改めて評価を得たポイントをご説明いただけるようです。三橋さん、お願いします。実力を余すことなく発揮したハイクオリティな楽曲が当然評価されたのですが、その上で往年のファンを意識した VJ がより注目を浴びました。ん？褒められた。やったね。いい仕事をしてくれたよ。ありがとう、ゆか。皆様、激戦を勝ち抜いたピーキーピーキーにどうか今一度大きな拍手と歓声をお送りください。私も負けないぞ。おめでとう。おめでとう。まあ納得の1位だよね。ゆか、おめでとう。ピキピキ、おめでとう。京子ちゃんすごい。犬よせ忍ぶったら、何よあの無表情。素直喜んでおけばいいのに。っていうか、ディフッターのトレンドもピキピキが1位だし、コラボユニットのステージでアピールしたのに、ムニちゃんのことが全然話題になってない。え、でも私の画面だとムニちゃんトレンドになってるよ。ほら、下の方じゃない。私は一番上がいいの。優勝できなかったの、やっぱり残念だな。うちも派手な VJ 作ってみたりしちゃう。 VJ にインパクトがあったのは確かだけど、あれがなくても負けていたと思います。音楽だけに注目しても、ハロウィンパーティーの時より洗練されていましたから。サキちゃんが言うならそうなんだろうな。素直に負けを認めて、また次だよ、次。うん、遠回りかもしれないけど、地道にもっとトレーニングしないとね。早速始めちゃう？ここではやめようよ。勝者が喝采を浴びるシーンはいつ見ても清々しいものだね。正直、私は音楽での勝ち負けってよくわからないわ。確かに芸術は本来優劣がつかないものだからね。だけど次はもっとロンドの魅力は、魂はみんなに伝えるように努力してみたいよ。上を目指すことで得られるものもきっとあるものね。上か。あの方々の音楽は素晴らしいものでしたわ。みゆうさんもそう思いませんか？うん、ピーキーピーキーが歌っていた時は会場が揺れてる気がしたよ。くるみちゃん、我慢、我慢なの。どうされましたの？具合でも悪くて？違うの、今ステージのピーキーピーキーにいたずらしたらすごく盛り上がるだろうなって、くるみちゃんが絶対に親
やめくださいね。 DJ 界から締め出されますわよ。スポットライトの大歓声、何度浴びても気持ちがいいね。でも D4 フェスで優勝したからってスタンスは変えない。みんなが、世界がライバル。これからも最高だけを追い求めてみせる。京子、何を考えてる？多分同じことだよ。うん。表彰式の後はお待ちかね、エキシビションのお時間です。運営委員会の声掛けで招待された、実力、知名度ともに抜群のユニットが勢ぞろい。早速入場してもらいましょう。リカッチ、見て見て、ナルコさんがいるよ。え、マジ？いやマジだった、ナルコさん。あらまあ、有名どころを全部抑えたわね。相変わらず凄腕揃いの運営委員会だこと。隙のない夫人だ、本当に昔と変わらない。私たちの時もそうだったわ。私とアーリーを組ませたり懐かしい。うわ、エキシビションの人選はシークレット扱いだったけど、すごい顔ぶれ。そうなの？そうだよ、トップランナーが勢ぞろい。大人気でチケットがなかなか取れない DJ ばっかり集まってるの。8年前の D4 フェスでもエキシビションのステージに上がれることは大変名誉なことだったみたいですね。あら、あんたわざわざ調べたの？ええ、 DJ 活動を続けるにあたってやはり業界の歴史をよく知っておきたかったんです。私たち全員が8年前のライブを見ていたことが分かって興味もありましたし。それでそれで、8年前もすごいメンバーだったの？はい、8年前のステージは D4 フェスの歴史の中でも特に伝説だと語られているんです。伝説って、とんでもない大物でもいたの？実力のあるユニットが揃っていたのはもちろんなのですが、中でもスカーレットカナリー、リンクスアイズの2組が皆さんの印象に残っているみたいです。その2組、ディフッターでもたまに名前を見かけるのよね。若くして人気と実力どちらも兼ね備えたスーパーユニット、通称スカレナとリーアイだな。どちらも2人組のユニットなんだけど、元は4人組1つのユニットだったんだ。4人組ってことは私たちと一緒だね。学生時代にユニットを組んだっていうところも同じなんだな。これがいろいろあってユニットが分かれちゃったみたいなんだけど、別れた後もライバルとして切磋琢磨、ライブシーンを盛り上げていった。 D4 フェスの人気投票でも他を寄せつけずにぶっちぎりの2トップ。その結果を受けて運営委員会がコラボステージを企画したんだ。スカレナの天野愛理さん、リンアイの女神シャノさん、2人がステージに立ってツインボーカルで歌ったんです。おお、盛り上がりそう。実際盛り上がってたじゃない。私たちが見ていたステージってそれなんでしょ？うん、多分ね。ちなみにリンクスアイズの姫神シャノさんはフォトンメイデンのプロデューサーなんだ。すごい、全部全部つながってるんだ。あの真帆さん、ひょっとして8年前の D4 フェスについて結構調べたり？まあね、コラボユニットの話題をゆかさんに振られた後ちょっと気になっちゃって調べ始めたら止まらなくなったよ。ああ、私ったら物知り顔で語ってしまって恥ずかしいです。なんで恥ずかしがる必要があるのよ。別にいいじゃない、私とリンクは知らなかったんだしさ。とにかくエキシビションのステージに立てるってことは
それもすごいんだよってことなんだよね。そういうことだね。あのステージに立てたら間違いなくトップ DJ の仲間入りだよ。いいな。いつか私もみんなでエキシビションに呼ばれるようになりたい。実現したらムニちゃんもトレンド入り間違いなしね。何年経っても皆さんに語り継がれるようなパフォーマンスがしたいです。そのためにもしっかり見学しないとね。さあ見るぞ。おここで一旦休憩です。エキシビションのクライマックスに向けてしっかり休んでください。この休憩が終わったらお祭りもおしまいね。あっという間だったな。出演した子たちにはきっといい影響があったわよね。もうすぐ D4 フェスが終わるんですね。初めての D4 フェス最高だったよね。私はステージで音楽が止まる場面しばらく夢に出てきそうだな。心臓が止まるかと思ったよ。マホったらテンパって鋸りまくってるんだもん。あんなことじゃ困るのよね。反省してるってば。結局ピキピキに助けてもらっちゃったしね。でもでもいいこともあったよね。チャレンジステージからメインステージに上がれたし。ええ、いい思い出もたくさんできました。実力アップはもちろんのこと、次は私たちが助ける立場へ回れたらいいですよね。そうだな。全部全部糧にして進んでいこう。サキちゃん、熱心にメモを取ってるけどそれは何？エキシビションで次の曲の参考になりそうな部分をチェックしていました。今までの方向性にプラスアルファできそうな部分と新しい方向のヒントになりそうな部分の2つだよね。私もメモを取ってたよ。私普通にステージを楽しんじゃってたんだけど。トワさんはそれでいいと思います。私が作ったものにワクワクできなければ遠慮なく教えてください。それはそれで責任重大だな。今まで通りで大丈夫だよ。やってきたこと間違ってなかったんだから。ランキングも良かったでしょ。チームワーク向上のおかげかな。みんなもっともっと仲良くなっていこうね。はい。あのユニットはここが良かったし、まとめられない。沙織ってばまた慌てちゃってる。何をそんなに焦ってるのよ。いやエキシビションのステージに上がる人はやっぱりみんな足並みが揃ってるなって。ユニット単体だけでなく他のユニットともね。こういうステージにしようっていう方向性のオーガナイズがしっかりしているよね。マリカ、そういうのわかるかも。モデルのお仕事でも雑誌の方向性とかあるもんね。なるほどね。じゃあ私たちも足並み揃えないと。ネガティブ気質を脱却。明るい DJ に生まれ変わったサオリに超絶期待しなきゃ。お願いだからプレッシャーをかけないで。もうちょっと気長に見守ってよ。なぎさちゃん、さっきから考え事？ずっとぼーっとしているけど。ああ、いやさ、さっき椿も少し言ってたけど、音楽での勝ち負けって結局どういうことなのかなって。音楽の世界が広いことは分かったけど、結局どんな音楽をやっていくかは自分たち次第だろ。なのに勝つためにみんなのしてほしいことをやるのか？いや、必ずしもそうではないと思うよ。自分の信じる音楽に向かって突き進んで1位を取ったのがピキピキだものね。自分の音楽を突き詰めていけば質も上がる。
もっとみんなに魂が伝わるように、届くように、やり方を模索する、そういうこと？焦らず、丁寧に探していこうよ。この4人ならきっと、最高のやり方が見つけられるさ。ねえ、春菜ちゃん、私たち、あのステージに立っていたんだよね。ええ、そうですわ。夢みたいな時間でしたわね。こんな大舞台で私たち歌ったんですのよ。 DJ 活動ってすごいの。こんなに大勢の人を楽しませて熱狂させて、ある意味最高のいたずらだよね。みんなを驚かせちゃうぞ精神。それはくるみさんだけですわ。でも不思議だよ。すごく緊張したのに、次のステージにも立ってみたいと思うの。私もっともっと DJ 活動をしていきたいな。みんなはどうかな。当然お供いたしますわ。イエーイ。ありがとう。みんなとお友達で本当によかった。今回の D4 フェスで DJ 界はまた活性化する。ターニングポイントになったってユニットは多いはずだよ。ラブリーなライブシーンが増えるのは大歓迎よね。またぶち上がれる仕掛けを考えないとね。次はどんなことをしてみよっかな。普段は言葉にしないけど、今日はあえて言うよ。これからもずっと最高を手に入れ続けたい。どんなユニットにも負けたくない。エキシビションのユニットにもね。うん、ああいう人たちと競っていくんだ。アーティストのみんな、会場のみんな、最高のステージをありがとう。いやー、終わっちゃいましたね、 D4 フェス。名残惜しいですが、運営委員長の三橋より閉会のご挨拶を。となるところですが、実はもう一組サプライズな DJ を用意しています。え、全く聞いてないんですけど。誰だ誰だ。なんだか緊張してしまいますね。皆さんにはきっと喜んでいただけるはずです。8年前のステージで起こした熱狂をここでも見せてくれることでしょう。リンクスアイズ高尾トーカー。え、どうぞ。嘘。どなたですの？おいおい、トーカ、マナ、私やるからね。8年ぶりだね、 D4 フェス。みんな覚えてくれているかな。ありがとう。私のことを知らない人も安心してね。すぐにぶっ間に合ってよかったな。最初に声をかけたのは姫神さんだった。私が D4 フェスのエキシビションに、それもリンクスアイズの名前で。面白いプランだとは思いますよ。あのリンクスアイズが再びステージに立つとなればD4 フェスにはぜひとも成功いただきたいですけど、やはりご協力はいたしかねます。今はフォトンメイデンのプロデューサーですし、そちらで尽力させていただきます。私がステージに立つ時期ではないのかなと。愛理さんは今静かに喫茶店でお仕事をしていて。え、
私を D4Fest に？いや、すみません。やんないです。やんない、やんない。D4Fest復活には成功してほしいですけど、新しい人たちが活躍する場になってくれるのがいいかなって思って。ピーキーピーキーとハッピーアラウンドはちょっと知ってまして、陰ながら応援しますよ。え？入場券とバックステージパス？そういうのはいただいておきます。海外で活動しているマナさんには何とかコンタクトとメールを出したら、返事もなしに突然押しかけてごめんなさい。急に帰国しちゃったもんで。それで D4Fest のエキシビションで DJ するっていうオファーなんですけど、迷ったんですけど、アイリがやらないならやれないかなって。ごめんなさい。でもその思い入れのある D4Fest には成功してもらいたいし、できればお役にも立ちたいなって。それでなんですけど、私を MC にしてみません？盛り上げるの結構うまいですよ。シャノさん、アイリさん、マナさんには出演の約束を取り付けることができなかったが、 D4Fest のステージの話、私は単純に面白いし出てみたいなって。3人が断ったっていうのもタイミングの問題というか、 D4Fest が続いていたら8年前が最後ではなく、みんなステージに立っていたはず。別々になってしまったけれど、なんだかんだでみんな DJ とは離れられないようだし、シャノとアイリなんて若い子を育てているくらいだし、刺激を与えれば面白いことが起きそう。私出ます。リンクスアイズの高尾桃花としてあのステージに。うん。アイリ、シャノ、マナ、私は帰ってきたよ、この場所に。一度は解散した私たちだけど、若い人たちに向けてできることがあるんじゃないかな。リンクサイズ、高尾桃花、8年ぶりの復活です。カモン DJ！ 戻ったからにはステージで示す。過去から今、未来へ全力でつなぐ。桃花、本当にやる気なの？トラックメーカーとして活躍しているのは知ってるけど、ステージは別物、簡単に復帰できるものじゃない。やれるの？キレもある、声も出ている、機材の扱いも曲のつなぎも問題なし。どうか、パフォーマンスのクオリティが全然下がってない。努力したんだね。見ればわかるよ、今日に向けてどれだけ頑張ってきたのか。チラチラ私を見てくるのはそういうことなのかな。お祭り騒ぎ大好きでしょ。あなたが登場したらみんなもっとぶち上がるよ。加瀬さん、高尾さんから伝言です。最初は B2B、 加瀬さん側の選曲はお任せで、会場が盛り上がったらセッション、瀬取りはかつてイベントで使ったものだそうです。遠かったらこんな偉い人に伝言なんかさせて、あーやられたな。でもしょうがないか、こんなに盛り上がっちゃったら黙ってスルーできないよね。椿、渚、よく見ておくといい。
伝説が帰ってくるわ。何？ MC のお姉さんがブースに入っただけなのに、どうしてみんな驚いてるの？もういいや、行っちゃう。みんな、ただいま。こんなのずるいっつーの。引き立て役になっちゃったわね。でもさ、この空気いいよ。私、すごくワクワクしてるもん。悔しい気持ちもわかるけど、今は楽しみましょ。勘違いすんな。別に嫌だって言ってるわけじゃない。大丈夫、分かってるよ。もうみんなすごい乗ってくれてる。こんなステージ何年ぶりかしら。お礼を言うのは私の方。嬉しいよ、トウカとまた歌えてる。復活を一番喜んでいるのは私だ。次はセッションで。マナ、いける？もちろん。みんな、いくよ。すごいよ、トウカさんと MC のお姉さん。歌も DJ もすっごく上手。あの日見た思い出のライブみたい。うん、メンバーは違うけど、あの日と同じ盛り上がりだよ。なんだか思い出しちゃうな。ちょっとちょっと、あんたなんで泣いてるのよ。すみません、歌っているお二人がすごく感激しているように見えて、それが伝わってくる気がして。まあ、確かに楽しそうに歌ってるけど。そういえば、スカルナと恋愛の4人組が2人組のユニットになったのは仲違いのせいだって噂が。レイの言う通り、いろいろあるのかもな。不安がなかったわけじゃない。でも、どうしても見せたかった。少しでもあなたたちに返せたかしら。返せていることを、つながっていくことを祈っているわ。曲が終わった。終わっちゃった。お疲れ様。お疲れ様って、まだ終わってないけど。ほら、なんか来たし。素晴らしいパフォーマンスでした。リンクスアイズの高尾トウカさん、スカーレットカナリーの加瀬マナさん、お二人、8年ぶりの D4 フェスのご感想をいただいてよろしいですか。ここに立つには少し勇気が必要でした。でも、多くの方が復活を望んでいるのはずっと感じていました。待っていてくれた皆さん、協力してくれたスタッフのおかげでここに立てています。皆さん、ありがとうございました。やりきった顔してるな。はい、次はマナ。本当に予定のない復帰だったんですけど、正直気持ちよかったです。最高のステージでした。トウカとやるのは久しぶりで、本当にぶっつけ本番だったけど、イケてたよね。ありがとうございます。やったね。今日私がステージに立ったのは、 D4 フェスが私にとって特別な場所だからですが、今 DJ として活動している若い人たちに
何かを見せたくて。ああ、それなんかわかるかも。ステージで若いユニットの人たちを見てたら、負けてらんないなって気持ちになってたし、最近は海外で活動していたので MC で参加させてもらってたけど、こうなったからには手加減しないです。どっからでもかかってきなさい。なんか次の展開の話になってる。それじゃ希望も込めて話すけど、次は4人のステージかな。すごい歓声。煽りすぎちゃったかな。ねえみんな、もしも私たちの完全復活を望むんだったら、アイリとシャノの名前をコールしてもらっていい？必ずこの会場にいるからお願いします。相変わらず派手なのが好きなやつさ。やんないって言ってるのにな。やれやれ。悪い気はしないけどね。疲れた。うわー、やっぱり無理してたんだ。お疲れ様。相変わらずだね。ステージではシャノに似てクール系なのに。うん。どうしたのよ。また一緒に歌えてよかった。ステージ出てくれてありがとう。どういたしまして。私の方こそありがとう。楽しかったよ。結局マナとトーカが一番目立ってしまったな。他の出演者たちが気分を害していなければいいが。いや、その懸念自体が失礼な話か。事情はどうあれ、ここまで来た連中だ。そんなにやわではないと信じておこう。今更なんだけど、姫神プロデューサーってすごい人なんだね。マジでそれ、こんなに復帰を望まれるなんてどんだけよ。もしもプロデューサーが復帰してライバルになったら。それってさ、最高じゃない？すごいことだと思います。フォトンメイデンのプロデュースもしながらだと大変だとは思いますが、一緒に高め合っていけたらいいよね。ピーキーピーキーもスピーチで似たようなことを言ってたし。私も姫神さんに復帰を煽ってみようかな。みんなも乗らない？ああ、すごいもの見ちゃったよ。見て、ディグッターでもトレンド1位になってる。ピキピキ優勝よりすごい勢いだよ。ほらリカ、見て。すごいぞ、楽しいぞ。なんか気分がグワーって感じ。私も。復帰がどうこうの話はよくわからなかったけど、それ私もなんだよね。また楽しくなりそうってことだよ。それだけの単純な話。あの人たちの歌、すごく血が通っていたね。興味が湧いたかな。店に戻れば昔の音源や映像があるはずだよ。聞いてみるかい？それ私も聞きたいな。用意できる限りたくさん集めておくわね。新しい世界を知れば変化が生まれるわ。いい方向に進んでいきましょう。すごく盛り上がってたけど、何がなんだか状態なの。とかーんと盛り上がってたね。でもすごくいい歌だったよ。まだドキドキしてる。事情は飲み込めておりませんが、
私、全身で理解いたしました。きっと DJ 界に新たな日が昇ろうとしているのですわ。私もこの日の出に乗り遅れるわけには参りません。 DJ としてより精進しなければ。早速明日から特訓ですわ。春菜ちゃんが燃えているの。すごいやる気。無理はしないでね。やる気になってる委員長を見るとついいたずらしたくなっちゃうんだけど、さすがにまずいよね。我慢、我慢なの。はぁ、終わっちゃったよ。でもすごかったよ。あ、リンクちゃん。あ、ピキピキのみんなだ。やっほー、ハピアラのみんなもお疲れ様。京子ちゃん見てた？すっごいステージだったよ。 MC のお姉さんもトーカさんもパワフルだったよ。そうだね、リンクちゃんはブレないな。太陽みたいよね。一緒にいるといつも楽しいでしょ。はい、おかげさまで。さっきのステージいい刺激になったよ。レジェンドだからって盛り上がったんじゃない。ムカつくけど、あいつらの方がクオリティ上だった。え？あんたそんな素直に負けを認めるキャラだったっけ。あんたこそ私を何だと思っているんだ。会場のテンション最頂点は持っていかれちゃったけど、ワクワクするよね。レイさんも同じ気持ちなんじゃない？ええ、また新しい気持ちでチャレンジしていけそうです。マホ、ビビったりテンパってる暇なんてないからね。わ、分かってるよ。初めての D4 フェスはこれで終わるけど、まだまだ挑戦は続いていくんだ。DJ を続けている限り終わりはない。だね、またライブで会おう。グッバイ。なんかなんだかウキウキが止まらないよ。こういう時はあれっきゃない。うん。あ、リンクさん待ってください。ムニさん、マホさん。わかってるわかってる、いつものね。だね、リンク、レイ、ムニ、みんな本当にお疲れ様。それから、長い長い長い。ほら、リンク。リンクさん、お願いします。うん、それじゃあ、みんなでハッピーアランド。想像以上に盛り上げてくれたじゃないか、クー君。 D4 フェスは大成功だよ。お客さんもみんな満足だったみたいだし、トラブル連発かもと思ってた自分が恥ずかしいよ。お父さんよりいい仕事をしたかもな。この成功ぶりなら次の話も進むでしょ。だろうね、クー君もそのつもりのようだし。ターンテーブルはまた回り始めてしまったってわけだな。それにしても最後のエキシビションまで楽しませてくれたよな。どうかね、リンアイとスカレナ、またあの4人が揃ってステージに立つかね。今日のステージの感じだとそうなりそうに見えたんだが、どうなんだ、リュウジ。こればっかりは本人たちの意思だからね。アイリ君も立ちたければステージに立てばいいし、うちでコーヒー運ぶならそれでもいいと思っているよ。とかなんとか言っちゃって、お前の本心はそうじゃないんだろ。あの子たちにはステージに立ってもらいたいがな。彼女たちのこの世界における影響力は絶大だ。後ろに続く者たちのとてもいい刺激になる。
そういうものを背負うかどうか含めて決めるための時間が必要だと思うよ。長老組としてしばらく見守るとしようじゃないですか。では次の D4 フェスを祈って乾杯。